仙台駅ドア閉まります。仙台駅ドアが閉まります。近くのドアからご乗車ください。ドア閉まります。ご利用くださいましてありがとうございました。次は終点仙台終点仙台です。仙台駅長町間の踏切内安全確認を行っておりましたため、その影響を受けまして終点の仙台駅約9分ほど遅れて到着する見込みです。お急ぎのところ列車遅れまして大変申し訳ございません。恐れ入りますが、仙台駅からお乗り換えの列車につきましては駅のコース案内並びに全校基準でご確認いただきますようお願い申し上げます。お客様にはお褒めご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。ご利用くださいましてありがとうございました。まもなく終点仙台終点仙台です。6番線に到着いたします。お出口左側です。お降りの際車内にお忘れ物をなさいませんよう、座席や棚の上など横お確かめの上お降りください。今日も JR 東日本常磐線をご利用くださいましてありがとうございました。